全然違う。全然違う。うん。明らかにこっから先が変わった。ああああああ、ただ嫌いじゃない。マジで。嫌いじゃないよこれこれ。嫌いじゃないんだけど、うん、クラブスピード、はい、打ち出し、うん、トータル、はい、全部が若干下がっちゃう。ちょっと下がりましたね。あとね、もう一個大事なところが違うんだけど、はい、それはもう一回打ってから考える。はい、クラブスピード、はい、いいじゃない。はい、で、インパクトした感じは、うん、自分の中では今スクエアに当たったの、うんうん、でもスピンが増えて、うん、トータルが落ちてるの、うん、でミート率が悪くなってるの。そうですね、まず結果で言うと、はい、だから、うんと、まあ、自分よく弾道が結果だよっていう言い方するんだけど、うんうんうん、結果で言うと明らかに 5% ぐらい落ちてます、うんうんうん、ただ振りやすさ、うん、でいうと、もともと自分が先が硬いシャフトとかが好きだから、うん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 、少しシャッキリした感じになって、うんうん、あれいけるんじゃんっていう印象を受けてしまう、うんうん、ただちょっともう一球打つよ、はい、自分が振り感が好きだから、うん、当てられてるんだと思うんだ今、うんうんうん、結果ではなくてね。あーずれた。あ、でもやっぱバルカネスっぽいね。同じ数字が続くんだけど。そうですね、クラブでもやっぱ自分が振りやすいと思ってるからスピードは出てますよね。出てるんだけど、うん、結果が出てないのよ、うん、だから何って言ったら、はい、これじゃなくていいじゃんっていうことになっちゃいますよね。やっぱりちょっともう一回そっち入れ替えてくれる、はい、ちょっと戻しましょうか。だからこれだったら、はい、別に普通に M プラスとかを、うんの4号とかを打ってていいんじゃないかなっていう、入れてあげた方がよっぽどいいと思うんですよ、うん、もう本当に長さも同じにしてあるんで、クラブスピード同じぐらい今出ました、うん、ミート率悪いです、うん、当たってないからね、うん、でもトータルがちょっと上がったじゃん、うん、ここなんだと思うんだよな。これが10違うとか、うん、15違うって言ったら嘘っぽいじゃん、うんうん、この本当に 5% ぐらいの差だと思うよこれ。今も当たってないよ。クラブスピード41ぐらいで、うんうん、なんか知らないけどトータルが5ヤードぐらいずつ伸びてるんですよね、うんうん、ここだね、この差です。これってやっぱりそのさっき言った先端がどういう風になっても補正してくれるだよっていうのの違い、うんうん、そうですね。もう一回そっち行ってみようよ。だ本当にバルカヌスっぽく結果を大事にするんだったらやっぱ切らない方がいいよね、うん、振りにくく感じるんだったら自分はアレンジ的に言ったらヘッド軽くしてあげたいかな。あ、そっちでこうシャッキリ感とか出してあげた方が、出してあげてシャフトの特性は消さないようにしてる方がいい気がするな。でも本当に打ってみて頼りないとか、うん、なんかフィーリング違うなって思ったら、うん、ああこうなっちゃうよ普通なんだよね、うん、ちょっともう一回ごめんね。いえいえ本当だから打ってフィーリング違うなって思ったら、うん、もう違うシャフトにしてもらった方がいいですね。 M プラスとか、あの振り感が嫌いだったらね、はいはい、どうしてもこれって後ろのウエイトって何グラムぐらいあるの？これ12入ってます。これさ一回これ取ったらどうなるかやってもいい？いいですけど、あーほらこれ推奨してるわけじゃないですよ推奨してるわけじゃないけど、うん、シャッキリ感が欲しかったら、うん、ヘッド軽くしたら全然シャッキリしてくる、うんうん、あのここ取ったからヘッドの挙動が安定するかって言ったらしてこなくて、今
ここでここに風当たって変なことしたけどひよってなってたよね言ったよね挙動は明らかに変わる、はい、だからこれ12も取っちゃったから、はい、明らかにダメだけど、うん、例えば通常のウェイトより2グラム3グラム4グラム軽くしてバランスを落として振ってあげて自分の振りやすいとこを探してあげるっていう方がすごくいいんじゃないかな、うん、いいですよね、うん、なのでやはり結論としては、うん、もうチップカットはしないでいただきたい。これフェアウェイウッドに入れたいって言ったらもうそのまんまストレートで入れてもらうのがいいとは思います。で逆にその重量例えばドライバー410だったらフェアウェイウッド520にして、うん、あそこを上げてあげてしっかり感を出してあげるとか、あとは前やったみたいに M プラスとか使ってあげてればそうです、ね、フェアウェイウッドとかにいた感じになるしね、はいはい、チップカットしないでください、はい、ダメですよ